まあ、僕が経験した範囲ですよ。これあくまで僕が経験した範囲なんですけども、全員だったんですね。もう皆さんにお伝えしておきたいのは、ワクチンをもし打つ人はですね、打つ前に必ずしっかりとちゃんとということですね。こんにちは、しんすけです。今日はですね、アナフィラキシーが出やすい人っていうテーマでお話ししようと思います。で、僕自身は今コロナウイルスのワクチン接種ということで、まあ、何回かお手伝いに行ってるんですね。で、その中でアナフィラキシーまではいかないんだけども、アナフィラキシーのような症状が出た方がいらっしゃるんですね。で、その人たちっていうのが結構特徴的だったので、まあ、それについてお話ししようと思ってます。カレーストップで、その前になんですけど、アナフィラキシーってじゃあ何なのっていう方が結構いらっしゃるんですね。で、アナフィラキシーと副反応ってどう違うのみたいな話をされる方いらっしゃるのと、あとコメント欄とか見るとですね、それってアナフィラキシーですか、副反応ですか、まあ副作用とかですね、そういうのですか、どっちですかみたいなことをね、コメントしてる方もいらっしゃったんですよ。まあ、ぶっちゃけて言うと、アナフィラキシーっていうのはですね、副作用の一つと捉えてもいいんじゃないかなと思うんですね。で、まあ、なんでかっていうとですね、副作用っていうのは結局ワクチンを打った時に欲しい結果じゃないものを副反応、副作用というわけですね。副反応っていうのはそういうものなので、アナフィラキシー自体もワクチンとして欲しい結果ではないですよね。ですので副反応として捉えていいのかなと思ってます。ですので別々に考えるっていう考え方じゃないのかなと思ってたんですけど、じゃあなんでそういうふうなことを聞いてるのかなっていろいろ考えてみたら、多分アナフィラキシーショックまで行ってしまうことを比べてるんじゃないかなと思ったんですね。つまり副反応とアナフィラキシーショックっていうものを比べてどっちですかって言ってるのかなっていうふうに僕は感じたので、まあ、アナフィラキシーとアナフィラキシーショックっていうのはちょっと違うんですよね。アナフィラキシーがひどくなって血圧が下がったりとか意識がなくなってしまったりとかなると、アナフィラキシーショックっていうところになってしまって、もうね、命に関わるようなことが起こるということなんですよね。で、もちろんね、アナフィラキシーの段階で命に関わることはないのかって言ったら、まあ、それがね、延長されてショックになって、そして命に関わるようになるわけだから、そのアナフィラキシーを侮ってるわけではないんですけども、ダイレクトにこれが命に直結するかって言ったら、まあ、それだけだったらそうでもないのかなと思うわけです。アナフィラキシーって実は結構明確に分類とかもあるんですよね。で、じゃあその分類が使えるのか使えないのかって言ったら、僕は現場で使ったことはないです。現場で使ったことはないっていうのが、そんなのいちいち見て、これアナフィラキシーですよねとか判断してる医者を見たこともないし、これもう明らかにアナフィラキシーだよねっていうような話を聞いたりとか、問診ですよね。問診をしたりとか、あとは患者さんの状態とかを見て、これはもう治療しないといけないと。で、もちろん救急だったので、救急の場合はアナフィラキシーで来るわけではなくて、ほとんどアナフィラキシーショックのパターンで来る人が多かったんで、まあ、そっちの方でね、すぐ治療しないとっていう人たちは多かったんですけども、じゃあアナフィラキシーで今すぐじゃあ何かしないといけないのかって言ったら、まあもちろんね、治療とかも必要ですし、お薬を入れないといけないこともあるんですけども、そのショックの対応しないといけないのかって言ったら、ショックの対応まではすることないよね、っていう人もいるんだよっていうことは知っておいてください。ですので、アナフィラキシーって皆さんこうアナフィラキシーショックのとこまでね、全部思う人いるんですけども、ショックの対応しなくてもいいよねみたいなアナフィラキシーのね、症状が出る方もいるんですよ。で、まあ簡単に言ったらアナフィラキシーって、まあ、こちらに、ね、一応分類みたいなのを載せとこうと思うんですけども、もうすっごい簡単に言ったら、皮膚の症状、呼吸器の症状、循環器の症状ですね。この3つがまあ出てるっていうところが一つのポイントになってくるんですね。それプラス消化器、まあお腹の症状とかですね、そういうものが出てきてるっていうところがポイントになります。なので、例えば皮膚の症状とかになってくると、ブツブツってね、全身にこう出てきたりとか、あと赤くなったりとか、あとはジンマシみたいなね、そんな症状が皮膚で出てくるというようなのが、まあ一つのポイントとしてあるし、呼吸だったらもう息苦しさですよね。もうこれがほとんどだと思います。もう息が苦しくなってしまって、はははは、もう息を何回もしたりとか、あとは喉が痒くなってしまったりとかね、まあそういう症状が出てしまったりとか、あとはですね、循環器の症状になってくると、血圧が下がったりとか、あとはね、頻脈になったりとか、まあそういう方たちがいるんですよね。で、あとはお腹の症状になってくると、お腹が痛くなったりとか、下痢とかですね、あとは吐き気を催したりとかね、そういう症状があるわけなんですけども、まあそういうのをもうトータルしてみたときに、あ、これアナフィラキシーだよねって判断することができるんですよね。この分類とかもね、ほとんどの人が知らないんじゃないかなと思います。多分医療従事者でもほとんど知らないんじゃないかなと思うんですね。まあそもそもアナフィラキシー自体が珍しいものなので、そんなないんですよ。で、特にワクチンのとかっていうと、本当ないんですよね。僕が経験したのは、スズメバチに刺されましたとかね、そっち系なんですよね。そっち系でアナフィラキシーになってるっていう人たちが多かったりしたので、まあ、
僕の経験ではワクチンでアナフィラキシーになってっていう経験はないです、もうそれは言っておきます。それが多いとか少ないとか関係なく、僕は経験したことありますかって言われたら、ワクチンでアナフィラキシーになってきてとか対応してっていうことはないってことだけは伝えておくんですけども、ただこういう分類もあるし、皆さんが多分アナフィラキシーショックのことをアナフィラキシーともうダイレクトに捉えてるっていう人もほとんどじゃないかなと思いますんで、アナフィラキシーだけで考えるんだったら副反応っていうものの中の一つとして捉えてもいいのかなと思います。まあ、さっき言ったので分かると思うんですけども、バーッと赤くなっただけで、じゃあそれで命に直結するかってそうもないんですよね。ジンマシンがブワーッと出ましたって言っても、普通の生活をしてて体中にジンマシンがブワーッと出てくる人もいるんですよね。で、僕もお酒を飲んで運動するとジンマシン出やすいんですよね。もうそういうのって分かってるんですよ。どっか一つのとこだけ出るとかではなくて、ブワーッと全身に出るので、もうお酒を飲んだら僕は何もしないと、動かないと、もう安静にしとくっていうのは決めてるし、自分自身がそういう体質だっていうのを知ってるので、まあ、僕はまあ様子観察はしてるんですけど、そのジンマシンが出たことによって病院に行ったりとかっていうのはないんですけど、まあ、確かに痒かったりするんで、まあ、そういうのでね、きついなっていう方もいらっしゃると思うんですけど、まあ、そういうものなんですよね。もうお酒飲んで運動したからでしょみたいな、僕の場合はそういうパターンでなるっていうのは分かってるわけだから、そういうことで、ただそういうパターンが分からなくてブワッと出てしまう、特にそれがワクチンを打った後に出てしまったりとかっていうことであれば、やっぱりアナフィラキシーの可能性あるよねと。さらにワクチンを打って15分とか30分以内に出ちゃったってなれば、それはもうね、アナフィラキシーの可能性あるよねっていうふうに考えるのが、まあ、妥当なのかなということで、そういうね、診断をしていくっていうことだと思うんですよね。じゃあ副反応は何なのかって言ったら、まあ、さっき言ったみたいに副反応っていうのはワクチンの効果、ワクチンが期待している効果じゃないもの副反応っていうので、皆さんもよく知ってるような熱が出たりとか、ここがね打ったとこが腫れ上がったりとか痒くなったりとか、あとはね鼻水が出たりとか、倦怠感、だるさですよね、だるさが出たりとか、そういうワクチンの打ったことによって欲しい結果じゃないものを副反応と言ってるわけなので、アナフィラキシーに関してはさっき言ったように循環器の症状とか呼吸器の症状とか皮膚の症状とか、まあ、ここら辺がベースになってくるんだよと、そういう症状があった上でっていうところで判断していくんだよっていう違いがあります。多分アナフィラキシーショックイコールアナフィラキシーともう考えてる人も多いんじゃないかなと思うんですけども、ダイレクトに全てがショックになるわけではないっていうことですね。全員がショック状態になるわけではないよっていうことはね、知っておいてくださいってことです。で、それを踏まえた上でアナフィラキシーってですね、5月の2日時点のデータなんですけども、まあ、僕が計算した限りはですね、約3万6000分の1ですね、3万6000人に1人ぐらいの割合でアナフィラキシーが出てるので、まあ、結構低い割合なのかなというふうに思います。ただ副反応に関しては結構な割合出てますね。 80% ぐらい出てるって言われてるので、まあ、ほとんどの人が出てるんだろうなと思います。これはもう何かしらの症状ですね。腫れたりとか痒かったりとかっていうもの全部の症状を見たら、まあ 80% 以上の人が出てるということなので、まあ、命に直結するとかそういうのではなくて、まあ、そういうねちょっとこう気になる症状っていうのは出てる人がいるよっていうことなんですけど、ただ直結してるわけではないし、まあ、だるさだったりとかっていうちょっとした症状も含まれたりしてるので、そこはまあそういう症状が出てるんだと、それが副反応として出てるんだと。ただアナフィラキシーとして認定されて出てたっていうのは約3万6000分の1ということなので、結構な低さだよということですね。じゃあその人たちが亡くなってるかどうかって言ったら、さっき言ったみたいにアナフィラキシーとアナフィラキシーショックっていうのは違うんですよね。ショックまで行っちゃうとちょっと命に関わるけども、アナフィラキシー止まりになってくると、まあ確かに治療は必要だと。でショックとか、まあそういうねひどい症状になる可能性もあるから、そこの時点で止めとかないといけないっていうのはあるんだけども、じゃあ命に直結するかって言ったら、まあ、そこまではないよというようなものもあるので、もう多分みんなここら辺の混同してるんですよ。混同してるので、そこはちょっとね自分の中で気をつけてもらいたいなと思いますし、まあ、もしねこうアナフィラキシーが気になるっていうことであったらですね、このブライトンの分類っていうのがあるので、まあ、ぜひね検索して見てもらえればいいのかなと思います。まあ、ただですね、医療従事者も見ないって言ったぐらい結構複雑なんですよね。複雑だし、なんかこんなこんなところまで見ないといけないのかなみたいな感じで思うとこもあるんですけど、まあ、ちょっと知っときたいなと、頭の片隅にでも入れときたいなと、まあ、どんなもんなのかなっていうので見たければ、ちょっとねブライトンの分類っていうことで検索をしてみてください。その上で僕がワクチン接種をねさせてもらった時に、まあ、こういうパターンの人ね、アナフィラキシーの症状出やすいねっていう人たちがねいたんですね。で、さっきも言ったみたいに3万6000分の1なんで確率はすごい低いんですよ。僕も何千人何百人打ったわけでもないんだけども、それでも出てきてたねっていう人たちが何人かいらっしゃったんですよ。で、どういう症状が出たかっていうと、ジンマシンみたいな症状ですね。まあ、ジンマシンというか、発赤というか、こう、ブツブツブツっていうのがブワーッと出たっていう感じですね。ただ、これ、皮膚症状一つだけで、
アナフィラキシーと認定されるかって言ったらちょっとそこは微妙なとこなんですよ。まあ、さっきの分類見てもらったら分かるんですけど、どちらかというと循環器の症状とか呼吸器の症状とかね、そういうものプラス、まあ、皮膚の症状とかそういうのが合体して出てくるとアナフィラキシーなのかなっていう感じなんですけど、皮膚の症状だけでアナフィラキシーだと判断するかって言ったら、まあ、しない方もいるんじゃないかなと、しない先生もいるんじゃないかなっていう感じです。ですので今回もですね、まあ、バーッと出たんだけども点滴をして、まあ、そこからねお薬を入れることによってすぐバーッと引いてきたんですね。なので問題なく、まあ、帰宅してもらったっていう形なんですよね。だからアナフィラキシーとしては判断してないんだけども、そういうブワッていたとか、あと息がちょっと苦しくなりましたみたいなね、そういう訴えをしてきた方がいるんですよ。ただね、息が苦しくなりましたって言っても SPO2、まあ、要はよく言われる酸素の値ですよね。酸素の値っていうものに関してはそこまで低くなかったんですよね。なのでこれアナフィラキシーって認定できないよねっていうような、まあ、そういうレベルだったんですけど、苦しくなりましたっていうね訴えをねされてきた方がいるんですよ。じゃあこういう人たち、こういうパターンの人たちってどういう傾向があったかっていうとですね、まあ僕が経験した範囲ですよ、これあくまで僕が経験した範囲なんですけども、全員寝不足だったんですね。だから本当ね、これ結構重要なポイントなんじゃないかなと僕思っててですね、で問診の時にすでにそういうことを言ってた方もいらっしゃったんですよ。私寝不足なんですよって言ってる方がいらっしゃって、でどういう方かっていうと、要は僕が対応したのって医療従事者の人たちだったんですね。で医療従事者でもコロナとかを直接で対応するんではなくて、医療従事者って言われるような人たちだったりとか、あとは施設の人たちだったりとか、あと歯医者さんですね、歯科の人たちがワクチンを打つっていう、まあちょっとねこう医療従事者の中でも後半組っていうようなね、そういう人たちだったんですけども、まあ、その中でやっぱ介護の方だったりとか、あとは看護師の方だったりとか、まあ、そういう方もそうなんですけども、やっぱ夜勤明けとかで来るとですね、結構寝不足なんですよ。で夜勤明けでワクチン来る人って普通にいたりとか、あとはもう施設とか病院とか、あとシフトの関係でそこじゃないと打つタイミングがないとかっていう人たちもいるんですよね。まあ、だからそこは仕方ないのかもしれないんだけども、なんかね、軒並み寝不足の人、昨日一日中寝てないんですとか、一晩中寝てないんですとかね、そういう人がワクチンを打ちに来るとなんかね症状を訴えられますだから寝不足で来るのはやめてほしいなって正直思ったりしてるんですね。息が苦しくなりましたみたいな方もいたんですよ。たださっき言ったみたいに酸素の値は低くなかったから、低くないなと思いながら、昨日とかしっかり寝ましたかってちょろっと聞いてみたんですね。全身こうブツブツが出た方の後の人だったんで、まあ、そのねブツブツが出た人は寝不足ですと、もう一日中寝てないんですっていうふうなことを言ってた人で出たので、まあ、そういうパターンもあるのかなと思って、息が苦しいって言った方にちゃんと寝ましたか昨日って言ったら、寝てないんですみたいなやっぱ寝不足かみたいなね、そういう感じだったんですよ。なので自分の体の状態とか調子っていうのを整えてこないとワクチンって副反応出やすいんだなっていうのも今回よく分かったし、寝不足って本当やべえなと僕は思いました。で寝不足とか言わないんですよ。結局この問診票の中には自分の基礎疾患的なもの、高血圧だったりとか糖尿病だったりとか呼吸器の病気だったりとか喘息とかね、そういうものはありますかみたいなチェック項目はあるんですけども、寝不足ですかみたいな項目もちろんないんですよね。で寝不足かどうかなんて見てわかんないんですよね。夜勤とか経験したことある人わかると思うんですけども、夜勤が終わった後ってなんかハイテンションだったりするわけですよ。そうすると問診の時にこうパーッと顔を見て、まあ、いつもこんな感じなのかなと。でワクチン打つ人を毎日見てるわけじゃないじゃないですか。たまたまワクチンをするときに来てその人の顔を見て、じゃあこの人が今までどういう人なのかなんて分かんないから、ちょっとハイテンションでも、あ普通にこんな人なのかなぐらいしか思わないので、寝不足ですって言ってもらわないと分からないんですよね。でも打った後にそういう症状が出て聞いたら寝不足っていうね、もうこういうパターンが多いので、もうね、もう皆さんにお伝えしておきたいのは、ワクチンをもし打つ人、打つ人はですね、打つ前に必ずしっかりとちゃんと寝といてくださいということですね。もうこれは僕すごく思いました。多分こういうことはね、実際に経験してみないと分かんないと思うんですけど、そういう寝不足とか夜勤明けとかで来ちゃうとなんかね、確率は低いんですよ。さっき言ったみたいにアナフィラキシー自体が36,000分の1ぐらいの確率だし、それでも寝不足の人がそういう風にかかってるのが何人かいるってことは、やっぱ寝不足って体にダメージが大きいんだなと思うので、ワクチンを打つ前ぐらいはしっかりと寝て、そしてワクチンを打ちに来てほしいなと、まあ、僕は本当につくづくそう思いました。カレーストップ、今日はですよ、これ僕自身が経験したことで、これはしといてねと思ったことで、ワクチンの副反応が出るアナフィラキシーような症状が出ている人ってこういうパターンだよねっていうのがなんとなく僕の中でこう明確になってきたので、皆さんにお伝えしておこうかなと思ってお伝えをさせてもらいました。今後も何回かワクチンを打ちに行く機会があるので、まあ、そういうことがあって何か症状があったりとか、こういう特徴があるよっていうことがあればね、皆さんにお伝えしたいなと思いますし、まあ、これあくまで現場の僕自身が感じたことですので、これはね参考にしてもらえればなと思ってます。
ます。なので、これが絶対だとは言わないんですけど、ただ寝不足ぐらいはねと、誰でも解消できるじゃんと思うんですよ。特にワクチン打つ前日ぐらいはしっかり寝ようよと思うわけですよ。で、それでね、副反応とか変な反応が出ないんであれば、そっちの方がいいじゃないですか。ですので、ぜひね、ワクチンを打つ前日ぐらいはしっかりと寝るということを心がけてほしいなと思います。今日はですね、こうやってワクチンのアナフィラキシーの症状ということでお話をさせてもらったんですけども、まあ、厳密に言うとアナフィラキシーのような症状ですね。アナフィラキシーまではいかないんじゃないかなと思うんですけど、ただ、さっき言ったみたいにアナフィラキシーって出てしまったらアナフィラキシーショックまで行っちゃうと本当に重篤な状態になるんですよね。なのでその前の前の段階ですね、アナフィラキシーショックでもなくアナフィラキシーでもなくアナフィラキシーのような症状、ここの段階ですよ。ここの段階の人たちが寝不足っていうのが多かったので、それがねこうやって悪くなっていくっていうことを防ぐためには、絶対にここのねちょっと症状が出た時、そしてその原因っていうのが寝不足だって分かった場合はそこを解消すればいいわけですから、まあ、そこをねしっかりと排除して、そしてワクチンを打つ方はワクチン口をね、打ちに行ってほしいなと思います。じゃあ今日はここら辺にしようと思います。バイバイ。最後までご視聴ありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録や高評価よろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。